おはようございます。ジンギター工房の神谷です。いつもご視聴ありがとうございます。PRS のイーグルインレイのナンバー2なんですけれど、いきなりこの動画に飛んできたという方は、ナンバー1の方を見ていただければ、今までの経緯がわかります。で、ざっくり説明しますと、今、貝は全部ピースはカットし終えまして、次に貝殻を接着していく作業ですね。引き続き、お楽しみください。それではどうぞ。で、切り抜いた、カットができた貝なんですけれど、このようにぴったり合うかどうか合わせてみます。印泥をやり始めた頃っていうのは、いかにカットした部分、双方の貝がぴったり合わさるかっていうのをすごく重視してたんで、非常にこの合わせる作業っていうのは時間を要してたんですが、だんだんとですね、回数を重ねるごとに気づいたんですよ。このぴったり合わす作業っていうのはほとんど必要ないです。むしろ、線の通りにこういうふうにカットしていくんですけれど、多少その合わした時に、空間がかなり空いてたとしても、それはそれで構いません。それはなぜかって言いますと、ちょっとこの画像を見ていただきたいんですが、貝と貝をぴったり合わすっていうことは、こういう感じになるんですよ。じゃあ、貝と貝の隙間、つまり線の部分ですよね。その部分が、太くなるっていうことは、こういう風になります。どっちが見た目としていいでしょうか？さっきのようなこれがいいのか、こっちの方の画像がいいのか。もう随分昔にスターウォーズのワトっていうキャラクターを印泥にしたんですが、これはですね、今のドラえもんと一緒のように、かなりこの線が細いんですよね。なので、これは個人的には失敗作だと思ってます。これが今、最新作なんですけれど、ちょっとこれだと、見にくいかなっていう感じはしますが、では次に合計6ピースにカットした貝を接着していきます。コピー用紙を平たいところに貼り付けて、その次に、クッキングシートですね。テフロンコートとかされてる、クッキングシートをこのように貼ります。で、アロンアルファを1滴だけちょっと垂らして貝を貼り付けていきます。貼り付ける作業の時にも、あえてぴったり合わそうとはせず、空間が空くのであれば空間を空けた方がいいですね。やっぱり密着させてしまいますと、そこの部分っていうのは線が細くなってしまいますので、意識的に少しだけずらして隙間が空くようにした方がはっきりと輪郭線が出ていい具合に仕上がりますね。エポキシ樹脂で固めていくんですが、使うエポキシ樹脂は、システム3さんっていうところの、クリアコートエポキシですね。黒いエポキシ専用の顔料を混ぜて真っ黒にします。72時間で硬化するんですよ。なので最初に混ぜ合わせた時はすごくサラサラで、粘度が低いんですね。で、まずこの粘度が低い状態で隙間にエポキシを流し込んでいきます。で、このくちばしの部分とか足の部分の境目っていうのはほんの少し垂らすぐらいですね。後でこれ取り外すんですけれど、その時にパーツがバラバラにならないようにするために今この作業を行ってます。あとはその、各ピースとピースの間の、輪郭線を強調さすためにこの作業を行ってます。はい、それでは施してある印泥を、取り除いていく作業です。このように一番細いビットを使ってちょっと輪郭一番端っこに近い部分を削っていくんですけれど、ある程度彫りましたら千枚通しみたいな、こういう先の尖ったもので取り除いていきます。最初はもっと簡単に取れるかなと思ってたんですが、ちょっと今回のは厳しかったですね。結構時間がかかりました。
今回のケースはもともとこうやって印泥が入ってるところを彫ってきますけれど、全く何にもないところに新たな印泥を施す場合には、さっき出来上がった貝殻ありますよね。その貝を仮にこう接着して、接着っつっても本当に仮止めぐらいのほんの少しの接着でこう仮止めして、千枚通しとか、デザインナイフとか、あとは場合によっては細いシャーペン、輪郭を描いていきます。で、その輪郭通りに彫っていきます。で、詳しくはホームページの方にも、詳細を載せてますので、そちらをご参照ください。で、そうこう言ってるうちにだいぶ剥がれてきましたね。で、ある程度剥がれたら、もう一度このように削り取っていきます。で、彫る深さは、貝の厚みマイナス 0.12 ミリぐらいなんですけれど、今回の場合は、貝の厚みが 1.5 ミリなので、だいたい彫る深さとしては 1.34 ミリぐらいですね。もともと入っていたこの印泥の厚みが結構薄かったんですよ。PRS の月板の厚みもかなり薄かったので、ご覧の通り月板を貫通してその下のマホガニー材まで露出してますよね。ちょっとこれは仕方がないことなので、もうこの辺の細かいパーツっていうのは彫って取り除いていくしかないので、無理に剥がそうとしますと周りの木がチップしちゃいますから気をつけないといけないです。輪郭の部分が全てきれいに取り除けたら全体を深くしていきます。この場合使う刃は太いものに変えてもいいんですけれど、ちょっとめんどくさかったので、あんまり面積もないですから、今同じ刃で、このように深く削ってます。先ほどのエポキシに戻りますが、エポキシ樹脂っていうのはだいたい5、6時間も経つと結構粘性が高くなってくるんですね。粘度が高くなった時点でもう一度このように隙間に塗布します。で、この後3日間放置ですね。72時間完全効果までかかりますので。で、3日後にクッキングペーパーを剥がします。で、裏側はエポキシがこういう風に流れ込んでるので、150番のペーパーで裏面を少しきれいにします。クッキングペーパー自体もこう付着している場合とかもあるので、この作業は必ず必要ですね。で、その次に実際に貝をあてがってみて、その部分に収まるかどうか。で、これももう本当に、合わせては削って、合わせては削っての繰り返しです。ようやく入ったみたいですね。こちらがぴったり溝に収まったところです。で、よく見ていただくとわかるんですけれど、足の部分とか、部分結構隙間が大きく掘られてるところがわかると思うんですよ。で、これはどうしようもないと言いますか、手作業でやる以上、この程度の隙間っていうのは、仕方ありません。今回の場合は、もともと印泥が施してあった部分にこうやって印泥を入れ直すので、このぐらいの隙間は空いてしまいましたけれど、これが全くない部分に印泥するのであれば、もうほんのちょっとだけは隙間を少なくして彫れたかもしれないですね。では次に同じエポキシ樹脂で貝を埋めていきます。ローズウッドの色になる着色の粉があるんですけれど、それを使ってローズウッド色にします。彫った部分に垂らしていって貝をはめ込むんですけれど、このエポキシ樹脂っていうのは粘性が最初サラサラなので、結構マホガニとかのその木にどんどん染み込んでいくんですよ。なので、だいたい30分とか、1時間ぐらい待ってもいいですけれど、そのぐらいは放置します。どんどんこう木に染み込んでいくので、貝を埋める際は貝の裏側にも少量塗布してはめ込みます。で、30分とか1時間こう待ってるうちに気泡がぷく
ぷくってこう出てくる場合があるんですね。爪楊枝でその気泡を消してあげます。で、場合によっては完全にその溝の部分にこうエポキシが吸い込まれてしまってへこんだりしてる場合もあるので、そういう部分はしっかりエポキシを持ってあげて、最後硬化して研磨するときにへこまないように注意が必要ですね。で、これが3日後に今度は完全硬化した後に研磨作業です。ペーパーは100番を使います。当て木に関しては必要最低限の大きさにした方がいいです。あんまり大きな当て木で最初からやってしまいますと、その他の部分もこう削れてってしまいますので、印泥の出っ張ってる部分だけを削りたい目的なので、最小限の当て木で削っていきます。結構地道な作業なので、ヘッドホンで音楽を聴きながらやったりします。この辺はですね、他のことを考えながら気楽にできる作業なので気晴らしになりますね。音楽はですね、ランダムをかけてるんですけれど、突然リズムがあったりするんですよ。そういう場合は手の動きとリズムが非常にこうリンクして心地いいんですね。この域まで来れば一人前でしょうか。で、たまにこういう変拍子の曲もかかるんですけれど、あんまりこういう変拍子の曲はチョイスしない方がいいですね。だんだんこう手の動きがこうギクシャクしてきて、なんでここでこんな拍子に変わるんだみたいなね、そういうことになるので、あまりよろしくないです。はい。それでは、次に150番のペーパーに変えて削っていきます。ローズウッドの粉の色が見えてくると思うんですけれど、これはローズの部分を削っちゃってるってことですね。どうしてもこういう作業の際は、周囲が多少は削れてしまうのはやむを得ません。で、このぐらいまで、平坦になったら、まだごく一部、エポキシが付着してるのがわかると思うんですけれど、したらその次に番手を240番に変えて、で、削っていきます。で、当て木も広いものに変えてますね。ヘッド全体を削る感じで削っていきます。で、360番、600番、最後に1000番ですね。で、600番あたりまで来たら、当て木はですね、ゴムのパッドをつけた当て木ですとか、あとはコルクを貼った当て木に変えてやらないとダメです。硬い木の面のままこう削っていきますと、どうしても削れない部分が出てきちゃうんですね。なので、多少その柔らかいパッドを使った方が、綺麗に全体をこする、研磨することができます。これはもう最終の1000番ですね。このギターの場合は、ヘッドの表面は無塗装の仕様なので、オイルフィニッシュをして仕上げていきます。で、私がオイルフィニッシュで使うのは、蜜蝋です。で、印泥の作業はこの瞬間が一番楽しみですね。やっぱりこうやってちょっとしっとりさすことによって全然この貝の見え方が違うんですよ。すごくこう生えてくるというか、なので最終的な見た目っていうのはこの段階でようやくわかるんですね。すごくドキドキします。で、最後にちゃんとティッシュペーパーで余計な油分は、落とします。はい、こちらが、完成した図です。やっぱりペグとかパーツがつくとまた違った感じに見えますよね。この画像とかよく見るとわかると思うんですけれど、やっぱり細かい部分とかは結構隙間がわかると思うんですよ。特にこの足の部分とかそうですよね。先ほども言った通り、手作業でやる以上このぐらいの隙間っていうのは致し方ないので、
今回はローズウッドの下地でしたけれど、例えばこれがメープルだったりすると、メープルは一番この隙間が目立ちやすいんですよ。っていうのはなぜかっていうと、メープルの木の色に似せてそのエポキシの色を作るっていうのが非常に困難なんですね。施す面の色合いっていうのは濃ければ濃いほど、つまりローズウッドよりかはエボニーとか黒ければ黒いほど印泥の最後の仕上がり、見た目は綺麗に映えますね。はい、いかがでしたでしょうか。最後にちょっと私のホームページの方に今まで作ってきた作品がいろいろありますのでご紹介したいと思います。まずこれは毎年結婚記念日にですね、その年にあった出来事をイメージした記念プレートを一枚一枚作ってるんですけれど、今年で10年目か。昨年の11月は時間がなくて作れませんでした。今年の11月には、2作品作る予定なんですが、昨年のテーマはもう決まってますね。もう世の中がコロナになってしまいましたから、そのコロナになった世界をどう、表現するかなんですけれど、ちょっといろいろ頭の中で今、構想を練ってる最中です。で、今年のテーマは今何にしようかなっていうふうに考えてるんですけれど、子供たちを題材にするんであれば、自転車が乗れるようになったことですかね。あとは、こいつかな。これは、サドウスキー東京のベースに印泥をさせていただいたやつですね。池部楽器さんの40周年記念モデルとしてなんかこう作れないかなっていう相談を受けまして、岡田インターナショナルさんから。で、それで企画を練って作ったんですけれど、あとは Apple 好き人間なので、iPhone のケースにスティーブ・ジョブズの印泥を施したりもしました。PRS だとボディにイーグルの印泥を入れたりですとか、ニック・フーバーという、ギターの、ボディの裏面に PRS の、一番有名なこのドラゴンを入れたりしたんですけれど、印泥しただけではこの質感というか見た目は再現できないんですよ。印泥をした後にこの歯茎とか、目の周りのこの暗い部分、ちょっとこう黒くぼかしてあったりしますけれど、印泥をした後に塗装をしていって、で、その塗装の着色層の部分にエアブラシでこういう陰影を入れてます。ぼかしっていうんですか。で、こういう風な、見た目が出来上がるんですね。あとはこれもすごかったですね。今回のイーグルインレイと一緒なんですけれど、これは縁取りのデザインですね。手間が3倍増えます。まず縁の部分でワンピース必要ですよね。ただ、その縁の部分でワンピースって言っても、内側もくり抜かなければいけないので、内側も1、2、3と必要じゃないですか。非常に手間かかりますね。で、しかも、ここで使われてるこの縁の素材は18金のゴールドです。ゴールドの代金だけでも、万円、10万円とか、そのぐらいいったのかな。ちょっともう忘れちゃいましたけれど、かなりの金額をかけてまでこうしたいっていうことでご依頼を受けました。はい、いかがでしたでしょうか。よろしければ高評価ボタンとチャンネル登録をお願いします。それでは。